うわあ、え、うわあ、いきなり来た、やばい、あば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 ヒカキンゲームズヒカクラ。え、今日やりたいのは襲撃じゃねえんだよ。スカキンはどこにいるでしょうか。チクタクチクタクチクタク、ここだよ、ここだよ、ここにいるよ。こうこうだよ。ハロー YouTube、 ヒカキンゲームズへようこそ。どうもヒカキンです。はい、ヒカクラ2パート47の今回はついにパート50に向けたエンタードラゴン討伐の準備始めます。だから今このパート47、48、49、あと3回しかないじゃん準備。しっかり準備して、今回エンタードラゴン臨みたいと思ってて、というのもなぜかというと、これハードモードなんですよ、ヒカクラ2って始めた時から。だからあのポーションの準備とか、強い武器の準備とか、強い防具の準備とか、あといろんなものを準備しなきゃいけないんですけど、今日やりたいのはブレイズロッド、ポーション作るために必要で今ゼロ本です。うちの在庫ゼロで、あとは、エンダーパール7個ぐらいしか持ってないんですよ。なので皆さん、これ気づきました？今日、多分ヒカクラ2だと初の全身ダイヤ装備でございます。ダイヤあとね、6個かな、在庫。いや、30何個あったのに全部使っちゃいました。で、前回ね、マグマでマグマダイブ、全ロス、全部失ったので、家にある最強に強い剣がこれアイテムボーナスに、まあでも今日アイテム取りたいから、アイテム落ちやすいってことでいいよね。で、あとこれさっき作りました、頑張って。耐久力3、無限1、矢が1本あれば無限に撃てる弓、うん、こんなもんでしょう、とりあえずは。あ、ツルハシ、ツルハシ持ってねえや。エンダードラゴンハードモード行くっつってんのに、お前ツルハシ持たないって、お前マイクラの基本分かっとるのかな。一応、うん、ツルハシ一応シャベルぶち壊れそうだけど、まあこれでいきましょう。もう持ち物がしょぼいんですけどね、ちょっと今後がっつりやって強くしていきますわ。さあ、まずはブレイズロッドからいこうかな。で、これね、ポーション持ってるんですよ僕。前回さ、マグマ潜れることに感動したんで、これ耐火のポーション6分にしました。これは作れました。なんで作ったかというと、ブレイズって炎入ってくんじゃん、あれ食らわないってことですかっていう。え、なんか音変わってんだけどね、さ、めちゃんこ嫌な音になってるやん。地獄っぽさが出てるね。これ無限だよな、弓。ちょっとエンチャントがね、ちょっと待って、なんか前より湧くんだよな、妙に。あ、弓無限だ、オッケーオッケー。耐久力も3だから、まあもう全力でいくしかねえわ。あ、一人倒した。なんか頭一個ぐらい取れないかな、ウィザーもね。ウィザーはやっぱパート100で倒すかね。俺もう最近さ、エーペックスレジェンズとかもやってるから、エイムいいよ。完全にこれ FPS 視点だから。倒した。オッケー。あとはブレイズは、うわっ、こいつが一番危ないからさ。これ後ろから来たら俺終わるぞ。
やばい。やばい。まずい。ちょっと待って待って待って。ちゃんと立て直せ、立て直せ。立て直せ。エンダードラゴンハードモードなんてこんなんでさ、こうやってなってたらさ、立てねえよ。ブレイズまでたどり着けないんだもん、もう弱すぎて俺のこの武器が。そう、なぜならハードモードだからなんだよ。超強いの敵が。これならヘッドショットだよ。弓も弱いしさ、これ。全部武器のせい。全部マグマダイブのせい。俺の。あーもう前回にタイムスリップしてや、ほら。ブレちゃん。ブレオ。この歩く音は心地いい。いや、これ危険だわ。ブレオ。いや、黒いスケルトンが超いっぱいいる。どうしましょう。いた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 。あれ？黒いスケルトン消えたな。ウィザースケルトンか。うん、いたいたいた。あ、いいね。危ねえ豚さん。これね、大正解、無限弓。弱いんだけど、そもそもこれ、近寄らないで倒せるっていうのが、あの豚がマジで危ない。よし、3発なんだね、これ。余裕。さあ、ブレイズロッド。最後、剣で倒した方が、あ、やべ、あ、これ、はっ！あれ、やべ。お前の攻撃。なんも効かないの、私。ネザーのね、音がちょっと不快になりましたから、僕も不快なやつになりたいと思います。痛いかい？ん？VEとか言ってたんだけど大丈夫？あ、喧嘩してる！仲間割れとは、醜い子たちだ。危ないからちょっと待って待って、豚さんが後ろにいるでしょ。危ねえ、マジで危ねえ。全てが終わっちまうからな。え、落ちなすぎじゃね。ここでもブレイズめっちゃ湧くな。ポーションもめちゃめちゃいい。いいね、ここブレイズめっちゃ湧くわ。ブレイズだけ湧くとこないのかな、あのブレイズスポナーみたいな。え、これだけ倒してゼロ本ひでえ。この一本道がいいかもしれんな。さあ、ポーションまだ6分持つから今日こそはポーションうまく使って。あ、こっちブレイズいっぱいいるっぽい。もうこれ炎は無視していいから、炎は無視。すごいね、これブレイズってもう無になるんだな。取れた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 。オッケー。結構ね、ブレイズロッドって、よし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 、あ、やった、ブレイズのスポナー発見した。ブレイズロッドってかなり、よしよしよし、長持ちするんだよね、ブレイズパウダーって。そっか、てか俺今までこの対価のポーションって触れたことなかったから。これブレイズって超強いじゃん。案外余裕なんだな、こうすれば。案外っていうかもう完全余裕なあ。マグマクリームさん、マグマクリームが必要なんだよね。クリームも取ってかなきゃね。そう思うとなんかさりげなくネザーもさ、めちゃくちゃ増えたよね、要素。青い森、うわー、赤い森、あとなんだっけ、あのほらすごいグレーなところ、グレーゾーン、マイクラ界のグレーゾーンとか。マグマクリームあそこいっぱいいるもんね。あ、なんでやばいやばい音してんな。あーあー、これあー、これこれ、あー、これ結構危ない。隠れキャラ、隠れキャラ、マイクラ界のマジで危ない隠れキャラ。危ない危ない危ない、見えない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 危ない危ない危ない。これダイヤ装備だから耐えられてんな。これ鉄だったらちょっと今追い込まれてたな。なんせうちはハードモードでやらせていただいてるんでね、ブレずに一回もハードモードだからね。ずっと腹の減りがほんと早いな。もう一回ハードモードの特性を調べなきゃな。腹の減りが早いとかあるのかちょっとわかんないんだよな俺。はいはい、おお、すごいすごい、ちょっと離れると一気に湧くな。すごいすごいすごい、まだまだ持ってるから無敵だ。オッケー。そう、エンダードラゴンもね、ポーション飲んだりして自分の攻撃力マックスに上げていかないと。ブレイズロッド6本。うおー、すごいすごいすごい、いいね。いや、ヒカクラ2、ちょっとこれから一気に、めちゃくちゃすごいスピードで俺発展させていくから。街作りたいしさ、ヒカクラ1もさ、街ってほどの建造物まで作ってなかったけど、なんかいろいろ建築とかもしたいじゃん。そう、あのね、なんかこう、やっぱり僕はまあ冒険は一番好きではあるんだけど、本当は建築も死ぬほどしたいのね。なんだけどね、本当にいろんなお仕事をさせてもらってるから、建築する時間がね、おーい、あんまないんだけど、
ただね、するマジ。マジで、寝ないでやる。俺は決めたんだもん。8本十分じゃねえかな。8本取れたらポーションかなり作れるもんな、ブレイズロッドこれだけあれば。一回離れて、そろそろポーション切れる頃かな。おお、3匹4匹分け。あ、すごいね君たち、すごいね、すごいね。あ、3匹これ一回離れると湧くな、こうやって。おお、そっちにも湧く。じゃあスケルトンはダメ。弓矢効かないポーションとかないの？来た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 。俺とエイムで勝負しようってのか。これレレレ打ちって言うんだよこれ。え、なんで打てないの？あ、打ってた。え、バグってんの。あ、この人防具着てる、防具着てる。やべえ俺、まあ、ポーション切れると終わる。また剣で倒すわこれ。あぶね、ポーション切れたら俺これまたマグマタイプと変わんねえから。あぶね、ポーション切れる前にこっからトンズラだよ。うわあ、すごいね。なんかこれね、この統合版マイクラにしちゃうとてつもない湧き方してんな。あぶね、豚あぶね、豚あぶね、あぶね、あぶね。よし、オッケー、ブレイザーオッケーにしよう。まあ、本当に足りなかったらまた動画外でも撮りに来るんで。ふぅ、え、なんだここ。ちょっと待って、まあ、まだ持ってっから倒すわ。あー、そっか、さっきのとこ良かったね。室内だったから、上飛んでかないんだ。オッケー。こっち違うってことは、あっちか。やべやべやべ、ポーション飲んどこ。よし、やばい。ただブレイズ無効化するだけで超楽。うん、ほえよーし、ほいほい豚だよ。ほい、嫌な声。あんた好き。ほい、ほいほい。多分だけど、こっちな気がすんだよ、帰る方向。いや、これ倒しちゃうと逆に危ねえな。増えちゃうから。一気に通れないかな、こっち。やべ、ダメだ。いや、通れるわ。これ倒さない。よし、危ねえ。ここか、合ってるか。あ、合ってる合ってる。いや、こんな遠くまで来たっけ俺。危ない。このキャラコントロールです。ヘッド倍率は関係ないかな、マイクラは。よし、ノックバックとかついてたらね。よし、そろそろ顔一個くらい欲しいよな。違う、炎は無効化されてる。そしてダイヤの装備強え、マジで。よし、よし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 、やった。 OK、 一つ目のミッション、ブレイズロッドを取る。15本獲得しました。いや完璧。ポーションなかったら私多分死んでました。あぶねえ。今後対価のポーションはネザー来るときはこれ必須だね。あと1本持ってるから。比較だ。よし、次がエンダーマンなんで青い森だな。ちゃんと覚えてんだよね、久々のネザーでも。こっちの方です。さあ、魚を食べて頑張りましょう。タラちゃん食べて。お魚ちゃんでしゅ、エンダーマン倒すでしゅ。はぁ、あ、エンダーマンいるわ。早速、ただエンダーマン、まあこういう普通のとこにね。そっか、これ弓も持ってきてよかったわ。ガストを倒せないからね、弓ないと。本当にでもこのヒカクラ2のワールド大好きなんだよね。このネザーもすぐ近くに、あ、ゲンブガンデルタだ、思い出した。ゲンブガンデルタと青い森、赤い森、あとピグリン要塞、山ほどあんのよ。そう、そう思うとね、この統合版マインクラフト B って、ワクワクすんだよ。いやー、もう本当に時間があったらネザー鉄道とか
ネザーの村とかも作ってみたいわな。当たんね、当たんな。よし、いった。よし、2発。弱っ、ガスト。でかいだけやん。ハリボテやん。なんか空っぽやかな。あっちが玄武岩デルタで、こっちなんだよね、確か。バチクソ覚えてます。よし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 、ここ。ここがエンダーマン製造の森。エンダーマン製造の森。前かなりここで倒したよな。便利なんだな、ここが。あと、そういえばネザーボートも、危ない危ない。取りたいんだけど。ただ俺、前の俺と違ってっからな、言っとくけど。悪いがな。ここで、やべやべやべ。ここ便利なのよ、これ。前作ったところ。よし、完璧だ。すべては俺の計画通りだ。なんたってこっちはマイクラ。5年以上やべ、間違えた。これ弓効かねえんだ、やべ。マイクラ歴5年なのになんでやっちゃったんだろう。はい、おいでー。ほらほら。おいでー。ほら、倒してあげる。早く早く早く。あー、これ燃えちゃう事件ね。これ、前後でやるか。それ進化させるか、これ。やべ。これで、これ二重にすれば、よく考えたらこれ、前後でできるな。こうやって。よし。おい。ういっす。こうやって、ちょっとへこんで。あ、無敵すぎる、これ。あ、そう、はい、入ってこれちゃう、入ってこれちゃう。全然無敵じゃない。入ってこれちゃう、入ってこれちゃう。彼はスタイルがいいんでね。土持ってんな。おい。へこんでるよーん。あれ、やりづれえな、これ。ちょっと怖い、ちょっと怖い、ちょっと怖い、ちょっと怖い。やばい。音がマジ気持ち悪い。全体的に不快なサウンド。さあ、ポーションが切れる。てかね、やっぱハードモードでもね、ダイヤ装備は強えわ。耐えられるもんね、エンダーマンの攻撃。数発だったら。2匹に囲まれたらもう無理だけど。普通に戦ってみっか、1回ぐらい。来いや。男と男の勝負やろうや。あー、危ねえ、これ。これ危ねえわ。あー、大丈夫。見えてるよ。全然遅いな。遅っ。遅っ。見え、丸見え。丸見えやから。ちょっとなんかノックバックみたいなの入ってんだよな、あいつの攻撃。吹っ飛ばされるんだよ。どこ行った？あーしって落とさねんかい。でもこの洞窟作戦ってガストからも結構身を守れるね。ガスト気づかないのよ。もうゼンロスはもうね、パート30回ぐらいはしたくねえから。いやいや、一生したくねえか。一生したくねえから。おい、ダーマンさん、ダーマンさん、ダーマンさん、頼むよ。アイテム2のエンチャントつけてんだからさ、俺。OK。 3個取れたぜ。あと7個くらい。10個取れば多分足りるろ。足りるろ。だって僕もうね、前にあのエンドポータル見つけてんだよ。で、確かなんか何個必要みたいなのあったと思うんだけど、10個あれば足りるだろ、さすがに。いや、でも昔はエンダーマンね、こうやって湧くとこなかったから、ほんと楽になったよな。マジでね、普通の平原とかでエンダーマン探して、頑張って倒したもんですよ。あ、あっち行ったことないな。てか、あっちにもあんのか。行ってみたいけど、ちょっと死んじゃうよな、今、本当に。てか、あれ作りてぇ！エンダーチェスト。お宝失わないチェスト。って、草。草だけで草。え？うわあ、いきなり来た。やばい。あぶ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 ない。あぶね。あぶ、おお、落ちた落ちた落ちた。今取れたな。今取れたな。って言ったな、今。5個。いいよー。あぶねー。ちょっと油断した瞬間にこれだよ。あぶねー。ほらほらほら。あ、いっぱいいるいっぱいいる。いいよ。あべ、ちょっと回復してからにしようよ、ちゃんと。いや、一気に湧いてきた。何をスイッチにあなたたちいきなり湧き出すのよ。うわー、いきなり来た。はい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 。あ、2人セットでやってやる。はい、これ分かる。うまいね、これ。こうやってスイッチスイッチって奥行き式、
高床式倉庫みたいな、なんか高床式住居、奥行き式、シュッて後ろからあんま来ないのよこれ。大体これ大体前から来るんだよこれ。ほらちょっと危ない、ちょっと危ない、私ちょっと危ない、ちょっと危ない、ちょっと危ない、あぶさん、私ちょっと危ない。6個早っ。まだ本当に10分くらいしかやってないよ。8個やった、あと2個。まあ後々ね、またもっと取りに来るのは全然あり。だから最低限エンドに行ける個数はもうこんくらいで多分家にだってあと、あ、よく考えたら家に6個くらいあんだよ。そう、全然もう足りてる気がするわ。ただいっぱいあればエンダーチェストも多分作れるよね。エンダーチェストって何個いいんだっけ。え、あ、エンダーチェストってエンダーアイ1個で作れるんだっけ。黒曜石がいっぱいいるだけか。なんだ、あと2個取れたら帰ろ。比較だ。おい、エンダーマン、あのちっちゃい青いとこに2匹いるんだけど、エンダーマン。コクコクバン。エンダーマンの音は気持ちのいい音だね。あれ、うい、奥行き式、私の住居です。うわっ、ハート1個分しか食らわないんだな、全身ダイヤだと。やっぱ全身っていうのがでかいんだな。燃え、燃えんな、燃えんな、燃えんな、燃えてきたまんな、チュロ。バーン。なんかさ、町とかさ、村作ってさ、この青い木の中にあるさ、このね、エンダーマンさん、あんたもそう思うだろな。このライトおしゃれだよね、なんかモダンな感じでな、エンダーマンさん。え、これ上にも森続いてんじゃん。そっか、ネザーはすげえ。洗脳されそうなサウンドだね。え、なんだ、落とせよ、さすがに。確率論的にな、確率論的にきますこれは。よーし、あと1個、ラストです。あれ、11個取れてんじゃん。おめえさ、倒して消えるべっつ言ってんじゃん、ボケー。ほら、ボケ。え、あんたね、降りられないよ。何やろ、よし、ほら俺が、俺、あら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 、はい焦るわ。いや、余分にあって困るもんじゃないからね。怖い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 。あー、おお、2個下やった。最後はバーゲンセールだね。バーゲンセールって今の世の中でもあんの、バーゲンセールって。なあ、エンダーマンちゃんよラストだよ、お前土持ってると俺に勝てねえよ。あ、落ちた。ほんとワープして見てるんだ、せこいなお前は。よし、13個ぐらい取れたんじゃない。14個、オッケー、帰りましょう。完璧だ、ダイヤ装備の強さを。やべ、久々に感じたよ。なんとかなんねえのこの通路。待って、マジで危ない、マジで危ない。危ないよん危ないよん、危ないよ。ほら、ちょちょちょ、倒すしかねえなこれ。危ない、危ない、私危ない、私危ないと思う、これ私は危ないと思う。飲んじゃう飲んじゃう飲んじゃう。あ、気づいちゃった、私ガスト無効化やん、これほぼ。これ爆発、爆発、あ、爆発は食らうんだ、へえ。こんなの、え、当たり判定おかしいやろあんた。こんにゃろ、あぶね、あぶね、豚、あぶね、こんにゃろ。え、なに、当たり判定おかしいやろ、あんた。クレーム、クレームだわ、クレーム。こんにゃろ、当たり判定おかしいやろ、お前。おーよっしゃーよし、帰ろ。ガストのお涙ちょうだい、でもなんでもないですから、もうお涙もいりません。よっしゃー、大成功。いや、ネザーは家に帰るまでがネザーです。遠足と一緒です。これはマイクラ、僕やった初期の頃から言ってます。ここでガッツポーズしてはいけないのです。そしたら今日あれだね、
家に黒曜石ないかもしれないけども、エンダーアイ作って、あ、ブレイズロッドがいるんだっけ、エンダーアイにするのって。したらね、エンダーアイにして、ついに家にもう1個ね、エンダーチェストあるんですよ。だからエンダーチェストってさ、2個持って初めて機能するものじゃん。家に1個置いといて、もう1個を持ち歩くと。そういう意味ではついにエンダーチェストも使えるようになって、いやー、もうエンドもいけるし。てかさ、このヒカクラ2のさ、このワールドのエンドってどんな形してんだろうね。あのエンドに入った瞬間とかもさ、なんか全然違うじゃん、みんなどんな形のエンドなのか。そしていつかね、エンダードラゴン倒して、その先にはあのエンドシップとかあるさ、あの世界あるじゃん、エンドの先の世界、あれもガンガン行くから、マジで。あー、楽しみで、ドラゴンの頭を取ってさ、で、今後なんかアップデートとかもあんじゃん、洞窟のアップデートとか、そういうのも楽しみだな。やりたいことずっと語ってしまうわ。あとメサとかもないしさ、このワールド、メサもいつか見つけてみたいなーっていう話。あれやべ、腹減っちゃった。え、あんた当たり判定おかしない？カネロ、カネロ、完璧、100点満点、花丸、花丸120点、花丸マーケットだよ。しゃあ、すごい経験値18。これはどっかで、死んでしまう前にエンチャントとか合成に使おう、この経験値は。完璧でーす。雨です。本日は雨天です。雨天決行です。やったー。はい、本日の戦利品ゲットしたものはエンダーパール14個。まだポーション効いてるわ。そしてブレイズロッド15本。わーい、よっしゃー、ほい、やったー。これでブレイズパウダーもちょっとぐらい作ろうかね。はい、節約節約で、エンダーアイって作れる、作って、これでまあ黒曜石ちょっと家にないと思うんで、ちょっと覚えでしょ、家にないと思うんで、あ、1個しかねえわ。これちょっと取ってきて、エンダーチェスト作りたいと思います。てかブラックストーンってめっちゃ黒曜石に似てる。ないね、黒曜石って掘るの時間かかるからさ、あんま取ってないんだよね。いや、でも対価のポーションがこんなに役に立つとは。で今持ってるすべての、エンダーパール、あ、エンダーアイにしなきゃいけないんだっけ、はめるのって。足りてっかな、これ。まあいいか。はい、家に7個あるんで、20個だね。イエーイ、20個あるね。てかポーションっていうかブレイズロッドって普通にエンダーアイ作るのにいるんだな。エンダーアイだ。はい、というわけで、本日はね、前回と比べるともう120点な回でした。この動画もしよければ評価、グッドボタンぜひぜひお願いします。このヒカキンゲームズのチャンネル登録もぜひ。その他、私ヒカキン Twitter、Instagram、TikTok、ミルダンもやってますので、説明欄からフォローお待ちしてます。その他、ヒカクラへのリクエストのコメントもたくさんお待ちしてます。それでは次回パート48でお会いしましょう。バイ。